悪かった。ふん、このノロマ、こんなとこでボーッと突っ立ってんじゃねえよ。よかった。何ですって？ありえない。じゃあな。それって、よかったぜ。おう。それって。そうね。なあ。なあ。ごめんね。それって、ちょっと待てよ。感謝するわ。失礼。なあ。下りますよ。どうするかな。やめとき。そうね。おい。本当のオイラなら、こんなやつ鼻息で飛ばせるのに。オイラさ、ネロってとこの地下深くに封印されてんだ。そうなの？オイラ？オイラは分身。今のオイラは髪の毛を媒介にした霊魂みたいなもんだ。ちょっと待てよ。嘘じゃねえ、アイ！ちょっと待てよ。
さあ、そこは覚えてねえよ。引き捨てならないわ。だから嘘じゃないって言ってるだろ。はあ、うん、信じてくれるのか。ああ、おお、信じてくれるんだな。なんだと。オイラだけじゃなかったのか。おう、騙したのか。くそ。そういやよ、あいつらがさ、金を集めてきたら封印を解いてくれるって言うから。おい、金を集めても封印を解いてくれなかったのは嘘だから。なあ、当たり前だ。それは嘘じゃない。あ、そうだ、あんたらがさ、オイラの封印解いてくれよ。あんたから取ったもん返すからよ。オイラについてくれば本当のことだってわかるって。中身ほとんど入ってなかったやつだよな。え、違うのか。それってなあ、本当か。やった。待てよ。だったらいいや、他のやつに頼むわ。おい、面倒だから嫌なこった。分かったよ、ちゃんとやるから絶対に封印を解けよ。そうだね。悟空、オイラ孫悟空だ。オイラの体はこの建物の地下深くで岩の下敷きになっているんだ。そうかもな、オイラは500年忘れられてたしよ。もうすぐだ、モノホンのオイラがお待ちかねだぞ。お前図体でかいだけあってトロいな。早く早く。え、はあ、何それ。おりゃ、ふう、ねえって。おい、うん、頭使わせんなよ。そうそう、だから封印されてるって言ったじゃん。これが本当のオイラだ。あ？オイラに双子の兄弟なんていねえぞ。おい。そうね。
おう、早く助けろ助けろ。なあ、うわっ、当たり前だろ。ただの岩だったらオイラが封印されるはずないだろ。そうなの？だから何遍も言ってるだろ。おう、そうだな。そこなんだけどな。大昔のことだから忘れた。頭使わせんなよ。そうそう、待って。おい、知ってたら自分でどうにかしてるさ。そっか、変ね。そうね。なあ、何ですって？おい、ヒントウー、封印を解いてくれたことには礼を言うぜ。じゃあな。何それ？そうなの？そうね。そういやよ、それってなあ、
おい。はあ。逃げられたのにこんなところで頭が痛くて力が出ねえが、何もせずに捕まるなんて真っ平だ。よかったぜ。捨てならないわ。何それ。あ、ちげえよ。なんで金庫寺の呪文を使われていないのにこのオイラが負けるのか。オイラはよくわからねえけど、そう聞いたんならそうじゃねえのか。お前ら凡人はそうなんだろうな。孫悟空様は特別なんだ。はあ、今はだけどな。お、なんだ。だからオイラは弱っちいのは相手にしたくないんだよな。本当か？待って。なあ。
が勝ったらお前らオイラにつきまとうのやめるんだな。本当に本当だな。うん。嘘言うな。お前はさっきから嘘ばかり。くそ。すぐに力取り戻してぶっ殺す。オイラを焚きつけたこと後悔することになるぜ。おりょ。はあ。なんでよ。置いといて。くそ。ねえって。ねえ。お！着地だぜ。古風様をなめんじゃねえ。オケ。ウドの大木もいいとこじゃんよ。ぶっ飛ばすぞ。オイラの力はこんなもんじゃねえぜ。バカ。くそ。いいじゃねえか。そうだな。お、なんだ？よっしゃ、行こうぜ。おい。そうね。待てよ。そうだ。よかったぜ。待って。
なんだ。お。ねえわ。引き捨てならないわ。あーばよ。待てよ。よかった。はい。ごめんね。待って。いいかしら。おりゃ。そっか。なあ。わかったわ。オケ。よっしゃ、行こうぜ。そうね。そうだな。うわっ。なんなのこれ。ちょっとボグス。何それ。あ、どうして。やれやれ。引っ込んでて。あ、よかった。ええ。ん？奇妙だね。はあ。ふう。でもね。くそ。なんですって？後で泣きっ面見せんなよ。なんだそりゃ。どけどけ、オイラのお通りでい。マジかよ。大丈夫？おい、
吹き飛んじゃえ。うわあ！待って。ありえない。何ですって？気づてならないわ。はいとなれ。ちょっと待って。あ、そういやよ。はえ。マジかよ。なんだそりゃ。なんでよ。待って。よっしゃ。おりゃ。待って。はじめまして。お？ありえない。なんですって？そうね。そういやよ。マジか。我慢ならねえ。Thank you.
ねえって。なんでよなあ。うん、何？なんじゃこりゃ。どういうこと？なんだそりゃ。逃げも隠れもしねえからな。悟空様をなめんじゃねえ。そりゃ。そうそう。ああ。なんですって？なあ。開け！なんじゃこりゃ。冗談やめてよね。そりゃ。そうね。当然。うん。わっ！うん！ふぅ。よっしゃ！行こうぜ！はぁ、あ。任せろ！